皆様こんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今日は1年ぶりにランニングを再開したら体重とウエスト周りはどうなるのかのチャレンジ宣言をしたいと思います。私はランニングを10年やっていて、ここ1年は走っていなかったんですが、その間に体重が増えました。運動していなかったわけではなくって、上半身の筋トレは週に 2、3回、エアロバイクは負荷をかけて15分から30分ぐらい週に 2,3 回やっていたんですけれども、やっぱり走っていた頃と運動量が全然違いましたね。で、腹筋も週に 2,3 回やっていたんですけれども、ここ1ヶ月ぐらいはやっていなかったらお腹がすごいことになりました。と、座るとお肉がズボンの上に乗ってこうつまめる状態 で、私はお菓子とかアイスが好きで結構食べていたので、それが原因かもしれないです。では今の私のお腹の状態をご覧ください。私の経験なんですけれども、走るのを継続しているとまずお腹周りが落ちていきます。お腹の前、横、後ろと揺れていたお肉がだんだんに落ちていきます。で、走っていた頃は10年間腹筋とかは特にしなかったんですけれども、お腹はもうぺったんこでした。ですがやめてしまうとすぐについてしまいますね。一番ついてほしくないところに一番先についてしまいます。走ると体重が減った上にお腹周りがすっきりしていきます。私の今の身長は167センチで、体重が56キロです。今朝測った体重です。明日から毎日1時間走って、体重とウエスト周りがどう変化するか1週間ごとに報告します。で、走ってる様子っていうのは何回か動画でご紹介したいと思います。で、走るのを1ヶ月続けようと思います。で、その後も走るのは継続していきたいなと思っています。お盆でまったりする期間なんですけれども、そこであえて自分にちょっと厳しくさを与えて、チャレンジしていきたいと思います。食生活はいつも通りで、お菓子とかアイスの量をちょっと減らそうと思います。皆様1週間を楽しみになさっていてください。それでは本日もご視聴いただきありがとうございました。